はい、4月10日5時7分です。ここの田んぼも結構イボ草などの、あぜ際の草が多いです。
いな。じゃあお疲れ様でした。お疲れ様でした。いかがでしたか、ね、今日始めた頃は晴れたので、はい、いよいよいい景色が、はい、カメラに収録できると思ったんですけど、また雨になってしまって。結局雨。ここすごい景色なんですね、晴れると。そうですね。でも一瞬晴れて景色が収まってるかもしれないですね。あと2、3回同じところも回るらしいので、はい、その時にぜひ晴れて見ていただきたいですね。次の機会に。ま、1ヶ月後ぐらいに。1ヶ月ぐらいにお願いします。お会いしましょう。お会いしましょう。このところから。はい。安藤君は今季の草刈り史上、はい、最も過酷でした。あ、本当ですか。はい、まあこれは最初2段刈り3段刈りしてたんですけど、だんだん腕も上がらなくなってツルが結構多いかったな。あ、しんどかったですね、ツル。そうですね、まあいつも以上にこうフィットネスが体が鍛えられてよかったですなるほど。自分はちょっとこの草刈り機のこのヘッドがですね、ちょっと壊れたというか、ここの部品がちょっと劣化して取れて、なんていうか、こうカラカラカラってこう空回りするようになったんで、まあ交換したりしたんですけど、ちょっと、まあそういうトラブルもありました。で、ツルは実はこの道具使うとかなりいいですね。ツルがここに絡まっても、こう上にこう上げたら、その回転でツルが切れるんですよ。こう上、うん、上下に振ると、こういう風に、鶴がこう巻きついてる時に、これで。だからつけてないんで、たまにわざわざエンジンを切って、それで手で取ってるので、これいいあればいいですね。一回、つけたままとやっぱ危ないので、一回わざわざエンジン切って、そうそうそう。やってるので。そう。そうなんか詰まったりする時に。そう、絡まることはね。そう。絡まるというで、なんか絡まりそうになっても、こう、上下に振ると、そのツルに関してはこれでここで切れるんです。あ、はい、あ、そういうことなんですね。はい、これいいです。あ、じゃ今度取り入れてみます。はい、安いですね。ということで、これもアマゾンのリンクでも貼ってます。はい、ということでお疲れ様でした。お疲れ様でした。ありがとうございます。はい。キュウリ季節までキュウリでした、ね。